皆さん、こんにちは。エイジです。今日も見に来てくださってありがとうございます。今日はちょっと軽くて面白いテーマで、日本と台湾の文化の違いについてお話ししたいと思います。それは、動物の鳴き声の表現、つまり、擬声語の違いです。同じ動物でも、日本語と台湾で意外と表現が違うんですよ。ではまず、日本と台湾でかなり似ている鳴き声から見てみましょう。例えば、一番わかりやすいのが犬です。台湾ではワン、日本語でもワンワンと言いますよね。このように発音は少し違っても、聞こえてくる音のイメージはほぼ同じというケースもあります。他にも、牛は台湾ではもう、日本語ではもう、羊はねー、日本語ではめー。こうして見ると、人間が実際に聞いている音をそのまま言葉にしているような表現も多いということがわかります。ただ、ここからが本題です。次は日本と台湾ではっきり違いが出る鳴き声を見ていきましょう。まずは猫です。台湾では、にゃー。一方、日本語では、にゃー。同じ猫の鳴き声なのに、言葉にすると、随分印象が変わりますよね。馬の場合、台湾では、すー。日本語では、ひひん。ライオンやトラは、台湾では、おー。日本語では、ガオー。日本語の表現は、漫画や絵本の影響もあって、少しデフォルメされている印象がありますね。そして、日本と台湾の違いが特にはっきり現れるのが鳥の鳴き声です。例えば、鶏。台湾では、おおおもー。もしくは、くくくー。日本語では、コケコッコー。小鳥は台湾では、チュッチュッ。日本語では、チュンチュン。ここまで来ると、音そのものというより、リズムや語感を大切にしているという印象を受けます。では次に、その特徴が特に強く現れる昆虫の鳴き声を見ていきたいと思います。では次に、日本語の特徴が特にはっきり現れる例を見てみましょう。それが、昆虫の鳴き声です。台湾では、セミの声はだいたい、じーじーでまとめられることが多いですが、日本語ではそうではありませんね。例えば、にんにん、じーじー、つくつく、帽子など、鳴き方や季節によって細かく表現が分かれています。では、なぜ日本語では昆虫の鳴き声がここまで細かく表現されるのでしょうか？その理由の一つとして、日本では昔から虫の声を雑音ではなく、自然の音として楽しんできた文化があると言われています。秋の夜に虫の声を聞いて季節を感じる、その感覚が言葉の中にも残っているのかもしれません。というわけで、今日は動物の鳴き声という視点から日本と台湾の文化の違いを見てきました。そろそろお時間ですね。今日の動画を楽しんでいただけたら嬉しいです。チャンネル登録といいねもよろしくお願いしますね。次回の動画でお会いしましょう。またね